足痩せ、お腹痩せ、一緒にやろう。お尻を軽く上げた状態で足を伸ばしましょう。この足をいろいろ動かします。いろんな位置に足を動かすことで腹筋、体幹、お尻、もも裏を使うことができます。マイペースで休みながらやってください。反対も同じようにいきます。いろいろ足を動かすことで股関節しっかり動かすことができて、足痩せ、反り腰解消になります。いろいろ動かしてバランスを取りましょう。 OK。 今度足踏みします。お尻上げたまま、お腹をしっかり引っ込めて足をゆっくり動かしましょう。男性も女性もおすすめなメニューです。なぜかというと弱い筋肉を鍛えているので代謝を上げることができます。マイペースでいいですよ。今度はお尻を上げたらゆっくりお尻を下げましょう。お腹を引っ込めながらゆっくりお尻下げます。ただお尻を上下さすともったいないです。お腹を引っ込めながら腰を丸めながら背中からゆっくり床につける感じです。足を伸ばして今と同じように動いてみましょう。今度はちょっともも裏がね疲れると思います。疲れたらね一回停止して休んでいいですからね。マイペースでやってください。なると反り腰解消になります。反対もいきましょう。他をしっかりね踏んでください。体を下ろしたらね、できれば腰の隙間を埋める感じで。背中からゆっくり下ろしていく感じです。今度はつま先と足をパカッと開きましょう。そのままお尻を上げたら横に振る。関節をね、少し伸ばしてるイメージです。ちょっとこの動き難しいと思いますが、立ってね、お尻を動かしてるようなイメージ、ウエストをね、使っていきます。今度は今のでお尻を右左に回していきます。回したら反対回し、
回ずつ回すと簡単です。ただお尻を上下に動かすよりね、こっちの方がたくさんね筋肉が鍛えられたりストレッチできたりっていうのがある。 OK、 今度は足をねブラブラしてリセットしましょう。足をねブラブラしながら足をちょっと揺らしたりして力を一回抜きましょう。目つむっててもいいです。今度はお尻を上げてゆっくり下ろしたらちょっとだけ浮きましょう。首疲れたらね、頭もっとグーです。背中の動かし方をね、しっかりね、覚えていきましょう。今度は、つま先と足を開いて、つま先をね、少し倒していきましょう。開く倒す開く倒す、両方ついていかないようにね、倒さない方はしっかり止めたままです。股関節のね可動域をちょっと上げましょう。OK、 で今度は足の裏を合わせて腰をね床に蹴るイメージ。ぐっと隙間ができる隙間を埋める。繰り返しです。これがね、反り腰解消のおすすめです。反り腰治るとね、足もお腹も変わってきやすいので、しっかりね骨盤を立てる動きを練習しましょう。今度はお尻を上げて足閉じて開いてみましょう。さっきの腰を床につけるイメージを作ったままでぐーっと開いて普通に戻す。開く方だけ意識してください。腰を丸めとくイメージ。ただパカッと開くともったいないんで、お腹引っ込めてゆっくり倒す。OK。 で今度は片足曲げたままお尻をね動かしましょう。片足曲げて反対で床を踏む。床についたらね腰の隙間を埋める感じです。基本は背中からゆっくり下ろしていく。お尻からゆっくり上げていく。OK。 はい、足を反対です。膝を踏んで背中からゆっくりつける。お尻からゆっくり浮かす。お腹を引っ込めながらね床に下ろすと上手に動きます。3、2、1
Okay.